どうも、磯メタルです。今日は札幌近郊某所に来ております。今日は、ここは人気スポットなんで、分かっちゃうかもしれないですけど、某所です。それでは、やっていきたいと思います。はい、今日の仕掛けはというより、いつもそうなんですけど、胴付き3本針に生磯目つけてます。それでは投げていきますよ。長考から1時間経過しました。今のところ佐々木静かです。なんか出てるか。ちょっと軽いですね。餌もそのままです。上張り食われてるかな。もう春になったんで、いつものジャンバーはもう着れなくなったので、やっぱり、イソメタルといえば、オレンジっていうことで、昨日、買いました。オレンジのウィンドブレーカー、買いました。仕切る前に相手の方がバックれてくらし明るきるハートのペリハッピー明らかにダントツでピカイチ相変わらずタッピしてる毎日誰の七光もいらないお前のアイスよりアイス俺バッと見できないことばっかりだけどベリハッピー呆れてる周り恵まれてる家族友達もう反則的な地君ら俺に任せとけばいい教科書にないもったい知りない超パッと生しない鏡を答えちゃってプロベストンドベストはい、右の竿来ましたよ。はい、来てる。よし、よっしゃ。よっしゃ。小さいかな？結構な引きだ。
ちっちゃいか。ちっちゃい。はい、小さいけど、これはなんだ。曲がれかな？あ、石餅だね。石餅釣れました。いやー、暖かいかなと思って、装いを春バージョンにしたんですけど、まだ寒いっすわ。おまけに昨日、髪切ったんで、寒いっす。余計寒いっす。どうすかこの髪。寒い。あちらで、某有名 YouTuber さんがやってますけども、なんか、活気づいてますね。どうぞ。ちょっと、お腹が減ってきました。はい、今日は、いつもの、レーズンパン食いますよ。レーズンパン。いただきます。いやー、寒いっすね。いやー、もう春なんで、わざわざ昨日、春用のウィンドブレーカーを、オレンジのウィンドブレーカーを買ってきたんですけど、ちょっと服装間違えました。皆さんこれから、長考に行かれる方、まだ寒いです。冬の格好でいいと思います。はい、ちょっと、風が強くて当たり場がなかったんですけど、これもちっちゃいですけど、石餅ですね。石餅釣れました。まだ、肩小さいですね。この辺は。はい。はい、ゴミ落ちてますね。いけませんね。皆さん、釣り場のゴミは自分で持ち帰りましょう。
風がかなり強くなってきたので、釣りにならないので、停止したいと思います。まあ今日は小さい石持ち、2枚しか残念ながら釣れなかったんですけど、まあちょっと今日は、有名 YouTuber さんにもお会いできたので、それだけでも、今日はいい収穫があったかなと思います。それでは撤収に入ります。結構風が強くて寒かったですね。とりあえず、鼻かむよー。今日、はい、あまりいい釣果じゃなかったですけども、何度も言ってる通り、有名 YouTuber さんにも会えたし、釣り場のゴミも、拾えたし、ということで、良かったかなと思います。皆さんも釣り場にゴミを放置しないように、自分で出したゴミは自分で持ち帰る。ゴミを拾って歩けとまでは言わないですけども、釣行の際には自分で出したゴミを持ち帰るついでに、ちょっと自分の身の回りのゴミをちょっと拾って帰るぐらいの気持ちを少し持ちながら釣行に、釣りを楽しんでもらえれば、少し釣り場も綺麗になって、気持ちよく釣りできるんじゃないかなと思います。それでは、春の投げ釣りシーズンももう開幕ということで、皆さんも良いフィッシングライフを。では、磯メタルでした。